キシニョウにいます。キシニョウで大規模な政府大統領に対してのデモ活動が、展開されています。本日2018年の8月26日なんですけど、日曜日ということで多くの人が集まっています。実際には10万人規模と言われているんですけど、今のところ10万人集まってないかなって感じはするんですけど、国内外から反政府に対してのその抗議集会ということで、多くのモルドバ人が来ると言われているんですけど、今のところ、10万人はいてないと思います。警察もこのように、ね、バリケードを張っています。万が一何かあるか知れもしませんので、このような形でやってます。そして音楽グループ、代表者であるとかね、そういった人々が演説を行って今は音楽が流されているところです。そしてモルドバのね、このような形で、国旗が、広告と掲げられています。こういう感じですね。熱狂的な人もね結構います。で、もちろんこういうところには素人は近づかない方がいいです。これは外務省のあれなんか出てるんですけど、素人は、近づいてしまって、例えば、巻き込まれてね、乱闘になった時に巻き込まれてしまう可能性あるので、極力こういうところはもし自分が被害に遭いたくないのであれば近づくべきではありません。ただ私は何度も言いますけど、これ業務として、多くの人々にこう伝えるために、映像を、撮影させていただいてますけどね、こういう形です。こういう感じで多くの人が集まってますけどね、そこがちょうど凱旋門ですけどね、で市長の大聖堂ということになってますけど、でそっち側見ていただくと、治安部隊がこのように形で動きます。こんばんは、ルーマニア系です。ルーマニア系ということで、ルーマニア系って皆さん知らない方多いんだけど、スラブの中にある、ラテン系です。ラテン系ということで、なかなか知らない方もいらっしゃる。で、その中で治安部隊が奥に見えると思うんだけど、その治安部隊の奥にいるのが親ロ派の政治家たち で、彼らが、ここで演説してたんで、それに抗議する人々がものすごく多くて、こういう形で抗議をしています。モルドバの国旗っていうのは、ルーマニア国旗言ってますけど、反ロ派の人々っていうのは、基本的には親 EU、親 NATO、なので EU の旗なんかもね、目立っていました。そういったところで多くの問題を抱えている国ではありますけどね。